ある日のアレレレニケのこと。今日もご飯が美味しいな。何やら不穏な視線を感じる。美味しそうだな。レイニちゃん何を食べてるのかな。犬丸ちゃんも食べる？え？はい、どうぞ。美味しい。またまたある日の犬丸ちゃんちのこと。今日もご飯が美味しい。もぐもぐどっすん。もぐもぐどっすん。もぐもぐどっすん。幸せだ。なんだこの既視感のある視線は。それ僕前食べた犬丸、それ食べれる。犬丸。一度開けた食べ物を開封してるのを見ると異常な執着心で寄ってくる。本当は人間の食べ物は犬にあげちゃダメだよ。みんなは真似しないでね。